こんにちは、リータです。前回の動画で行きたいなと言っていた横浜赤レンガ倉庫のクリスマスマーケットですね、こちらについに来ることができましたので動画をアップしていきます。まずですね、予約が必要だということなんですけれども、 PTX というサイトで事前に予約をする必要があるんですね。予約をしていないと入れなかったりとか、もし空きがあるようでしたら、この前に人混みがあるんですけど、そこで慌てて予約している人なんかもいますね。寒い中事前登録するの大変だと思うので、あらかじめ登録しておくことをお勧めします。時間帯が11時から15時、15時から18時、18時から21時というふうに3つの時間帯に分かれていて、60分制限で、土日と23、24、25日ですね、クリスマスの近くなると当日とかですね、今度は300円かかるそうです。はい、こんな感じでですね、 QR コードを見せて入っていくという感じです。はい、入場するとですね、 QR コードを見せた後、その画面でまた再入場の時にも使えますのでということを言われます。なんで画面を、消さずにというか、そのままスイッチ切っとくといいかなと思います。またですね、この先のツリーのエリアに入る時にもう一回見せる必要が出てきます。あと、冷たいアルコールで消毒をしたら入場という形ですね。ここからいろいろですね、前回のご紹介した食べ物グルメがたくさんあるんですけれども、ちょっと今回ですね、行った日が、平日だったんですけれども、遅い時間はやっぱり混むようで、結構人混みが多いんですね。なんであんまりたくさんここでご飯並んだり食べたり喋ったりするのはなということで、軽くですね、このエリアは撮影をしていくだけにしました。結構いいですね、クリスマス気分。こんなに人がいっぱいいるっていうのはなんか久しぶりなので、ちょっとワクワクする気持ちもあり、第3波が来ているというのでちょっと怖い気持ちもありですね。ただご飯は非常に美味しそうで、ソーセージとかワインとかいろいろありますね。結構カップルばかりですね、見渡す限りカップルがほとんどかなっていう感じですね。あんまり一人で来てる人はいないみたいですね。なんでだろう、不思議ですね。お店の上にいろいろあるんですね。クリスマスツリーがあったりとか、サンタさんがいたりとか、なんだかわからないのが置いてあるお店もあったりするんですけれども、それぞれお店の個性が出ているなという感じです。ここまでがフードエリアになりまして、出るときは別に特に画面を見せろとかはないんですけれども、一旦ここで出ていきますね。今回ですね、フードエリアとツリーエリア分かれていて、おそらくフードエリアはフードとして食べるところで、ツリーエリアはツリーエリアとしてある程度ツリーを見たりとか、ゆっくりするところっていう感じで、密にならないようにということで分けたのかなとは思うんですけれども、ツリーエリアの中でもご飯食べていいのか分かんないんですけど、スペースはあったので、多分食べていいんですね。あそこは確か食べていいとこだったと思うんですけど、そっちで食べることもできるんじゃないかなと思いますので、ちょっとフードエリアがあまりにも混んでいたら、ちょっと他の場所、例えばこのエリア外に出て食べてる人もいたんですね。赤レンガ倉庫のベンチというか、ただの階段、段差に座って食べている人とかもいたので、そうやってですね、自分の判断で人のいないところで食べるのはいいかもしれないです。クリスマスツリーはこんな感じで、毎年の綺麗なクリスマスツリーが光ってますね。クリスマスツリーはもうコロナとか知らないので元気に光ってます。ただですね、ここのエリアめちゃくちゃ寒いんですよ。海もうすぐそこなんです。そのクリスマスボックスの奥がもうすぐ海なんですね。このプレゼントボックスみたいなやつが出入り口で、さっきフードエリア入った時もツリーエリア入った時もこんな感じのプレゼントボックスみたいなとこから入った気がしますね。で、一回入場しちゃうともう入れないってわけじゃなくて、 QR コードのページをもう一回見せると再入場することもできます。めちゃくちゃ寒いっすね。いやー寒い。
はい、こっちが海側、大桟橋とかビューブリッジとかある方ですね。いつも何もないエリアがすごいちゃんと囲われて、クリスマスツリーがあって、赤レンガ倉庫があって、わーなんかめっちゃ綺麗だな。でちょっとね、今回来たからには見てみたかったのが、異常なまでに乱立しているマグカップショップが本当にそんなにいっぱいあるのかっていうところをね、見ていきたいと思うんですけど、なんでそんなの。一番左は保湿クリーム、でなんかおしゃれデザイン文具みたいなのがあり、ここは、なんだ、マグカップじゃないな。でここはスノードームみたいなの売ってる、シャカシャカしちゃうやつですね。シャカシャカしちゃいけないんだけど、でここが、マトリョーシカ、マトリョーシカ売ってるお店があり、ここは犬じゃない、ドイツからの贈り物と、なんかプレゼント系ですね。で、ここがぬいぐるみで、最後が、スパイシー何だったんだろう。見てみよう。スパイシー、何がスパイシー、何がスパイシーか、まだ分かりませんでしたね。寒い。で、これは、キリストの誕生シーンですかね。違ったらごめんなさい。そんな感じですね。ツリーエリアは、とりあえずこんな感じです。はい、めちゃくちゃ寒いです。寒いしか言ってないけど、はい、そんな感じで、なんかパッと見分かんなかった、マグカップショップどれなのか分かんなかったし、なんかちょっとお目当てのレトルトカレーもちょっと見つからなかったんですけど、めちゃくちゃ寒いです。ちょっと今日は一旦ここからもう終わりにしようかなと思います。はい、赤レンガ倉庫来る人はぜひ、寒さ対策をしっかりして、手袋するといいと思います。手がめちゃくちゃ寒いんで。では、はい。皆さん、お気をつけて、風邪をひかないようにお気をつけてください。はい。では、そろそろもう出ようと思います。さよなら。高校であることに気づいてしまったんですね。それがこちら。1万円相当のギフトが当たる赤レンガでサンタさんが落としたマフラーを探せキャンペーンですね。こちら赤レンガ倉庫のどこかにサンタさんが落としたマフラーを探して、その写真を撮ってハッシュタグをつけてツイートすると1万円相当のギフトが当たるというキャンペーンです。はい、出ようと思ったんですけど、大事なの忘れてました。はい、あまりの寒さに出ようと思ったんですけど、大事なサンタさんの落とし物を探すのを忘れていたので、一回サンタさんの落としたマフラーを探しにもう一回ですね、広場の方に戻ってきました。え、サンタさん本当どこにマフラー落としたんだこれ。写真撮ってる人がさ、他にいればさ、一緒の写真撮ろうと思ったんだけど、誰もみんな自分の子とかツリーの子としか写真撮ってないんですよね。くまなく探せばあるかな。あ、ツリーの方かな。今設営中に落とした説あるな。おお、夜のやってる。大桟橋で流れてる音がすごいこっちまで聞こえて、あ、しかもここあれだ、見えるんだ。へー、あ、終わったとこだ。待って、本当にないんだけど、
え、本当にないんだけど、サンタさん。どこに落としたんだ？サンタさんはいましたけどね。え、これ実はめちゃくちゃ難しいんじゃないか、これ。もしかして、もしかしてだけど、これってめちゃくちゃ難しいんじゃないか。だってクリスマスツリーはめっちゃ綺麗だけど、この寒さの中ですよ。もう何周したかわからない、このえ、待って、本当にどこにあんの。あ、もしかしてあれ、さっきのあの生誕祭のとこか。面白い。あ、待って、あいつ持ってる、持ってる、緑のやつが持ってるぜ。おいおいおい、緑のやつ持ってた。緑の人持ってたわ。あ、さっきもうここのツリーエリアも、あと出る直前のところで、この距離ですよ、この距離よ。あとちょっともうそこツリーエリア出ようと思って、もうそこで見つけて、この距離ですよ、この距離でしたよ。びっくりしたな。まあ、寒いから出よう。寒い。こんな感じで、今回は赤レンガ倉庫のクリスマスマーケットをご紹介しました。まあ、何度もお伝えするんですけれども、事前の登録が必要で、まあ、11時から15時、15時から18時、18時から21時の3つの時間に分けて予約が必要になります。例えば、まあ、15時から18時の時間帯で予約して、さらに18時から21時の予約するという、その1日2つの時間帯に予約して、明るい時間帯と暗くなってから2度行くということも、一応ルール上はできると思いますので、良ければそういった楽しみ方もできると思います。はい、奥にはですね、もうこの道を横断歩道を渡るとすぐに夜の夜のメインの会場があったりとか、そして反対側にはスケートリンクがあったりとかですね。スケートリンクもとても楽しそうで、そこまで人は平日だったからかいないので、良ければ滑ってみるのもいいんじゃないかなと思います。はい、ではですね、まあ、このチャンネルでは神奈川県の観光情報を中心にですね、お得な情報とかイベント情報とかお伝えしていきたいと思いますので、よろしければチャンネル登録とか高評価とかよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。